タルカは、ジリの都市。首都のサンティアゴデチレから、南へ240キロメートルの地点に位置する、タルカ県とマウレ州の中心都市である。2002年国勢調査時の人口は19万3755人。市街は1742年に、初代スペルンダ博のホセアントニオ・マンソデ・バラスコ、ニオリ・サン・アグスティン・デ・タルカの名で建設された。 1742年と1928年の地震で少し被害を被ったが、その度復興を遂げた。2010年のチリ地震では、震源が近くだったため大きな揺れを受け、旧市街の多くが崩壊した。1818 18年には、ホセイグナを支援フエゴス上院議長とベルナルド・オイギンスがこの地で、チリの独立を宣言した。機関産業は、 小麦と中心とした農業とは陰性産。市内には、タルカ大学やマウレカトリック大学があり、とりわけカトリック大学は、地理の歴史に、重要な役割を果たした。地理中央盆地のリル海側とクラーロ川が合流する、地点の南に位置し、市街のど真ん中を、パンアメリカンハイウェイが通っている。地中海性気候で、夏はカラッとした、暑さに見舞われる一方冬になるとじめじめする。 年平均降水量は7 4 9ト、mm、ル、平均気温は摂氏13度。チリ国鉄とその子会社により首都、サンティアゴや太平洋岸のコンスティトシオンとを結ぶ特急電車やディーゼル列車が運行されている。ありがとうございます。